16投目近づいてゲートに収まります。準備完了、スタートしました。高ダッシュ8番のナイキマのリード、抜け出していきますが、内から押して3番スターボード、2番のクリスタルボーイ並んでいきます。外からは12番ギオンゴールド、前は広がりました。前の横に広がった集団の後ろに5番ティアップワイルド、14番ラブミーちゃん、それから11番のセレスファント、内を通って4番の八坂ファイン、中段外に15番のセイクリムズンです。先頭までは5、6馬身の位置、内を通って1番のブレイブキャンター、それから16番ミヤサンキューティー、7番東北美人で3コーナーのカーブ、追い上げていく6番の東証カズン、あとは外目に9番サマーウィンド、内を通って10番のアイディンパワー、しんがりが13番コアレスピューマ、16頭1段で4コーナーのカーブ、先頭は2番のクリスタルボーイ、外から追ってきたスターボード、ナインキマのリード、そして14番ラブミーちゃん迫って直線です。4頭が横に広がりましたが、外から14番のラブミーちゃん、ラブミーちゃん抜け出してくる、外から迫ってくるセレスハント、セレスハント追ってきた、さらには外からセイクリムズン、間を割ってティアップワイルド、残り150メートル、堂々先頭14番ラブミーちゃん、外から追ってきた、15番セイクリムズン2番手、3番手はセレスハント、先頭はラブミーちゃんだ、ラブミーちゃんゴール。スピードを見せました14番ラブミーちゃん快勝。今日のコンビは戸崎圭太騎手、戸崎騎手ラブミーちゃんを優勝に導きました。